ということですけども、今日はですね台湾からこの方々にもお越しいただきました。どうぞー。あ、来ました。台湾からお越しでございます。各チームですね、シアガールの皆さんにお越しいただいております。はい、じゃあそれじゃあ早速ですけどね、マイクをお渡ししますんで自己紹介いいですか。お声ね、はじめまして、私は交番エンジョスダンダンです。よろしくお願いします。ありがとうございます。クボンガーやダンダンちゃん。はい、皆さんこんにちは、私は楽天グロスシユンです。イエーイ、楽天モンキーシユンちゃんでございます。チラッと見たらここにねシャツのこのね袖のところにディン31まで入ってますよ皆さん。ありがとうございます。ありがとうございます。やっぱりねディンさんといえば31番のイメージがだいぶ強いですか。こっちが武部さんですよ。武部さん、いやいや、ディンさんってね、だからタイガースの選手とか会われましたか。会いましたね。はい、はい、球団事務所行って社長とか、はい、はい、岡田監督とか、あ、岡田監督も、はい、全員会ってきました。全員会って、はい、岡田監督は会って何かおっしゃってましたか、林さん。お、林ちゃん。バレよ。お、林ちゃん。台湾でのゲストとして呼んでもらえて、本当に光栄です、はい。嬉しいです。感謝です。ありがとうございます。ありがとうございます。またこちらの方ね。甲子園の方に来ていただいて、これからも阪神タイガースを愛し続けてください。ありがとうございます。お願いします。ということでございまして、本日はリン・メイツーさんにお越しいただきました。ありがとうございました。この後行われるファーストピッチの意気込みを一言いただいてもよろしいでしょうか。そうですね、まあ、しっかり投げたいと思います。ホームまで届けますように頑張ります。ちなみにグローブは当時の。そうですね、これ入団多分1年目ぐらいのグローブだったんで、はい、これで始球式します。それ持参して、はい、ありがとうございます。楽しみにしてます。ありがとうございます。あ、リーちゃん、あ、いつもリンハオ、シェイシェイ、
いいじゃんね、一番。いいよ、後ろ。後ろ。いきます。はい。はい、これ。ニーハオ。アロハです。アロハです。アロハです。はい。ここへ抜けします。いいんだよ、いいんだよ。いいんです。先輩。頑張ってください。今日からですね。はい。おいしてます。お前も頑張れるよ。いつもそうです。お写真よろしいですか。はい、まあ、ケイチにやばい。はい、もうなんかあれでいきます。はい、チーズ。もう一枚立てていきます。はい、はい、チーズ。ありがとうございます。ファーストピッチ、はい、グラウンド上がりましたけどいかがでしたか。はい、いや結構興奮しました、はい、滑りましたけど、はい、でもスタンドからはヒッティングマーチも流れてましたけども、はい、あの辺りいかがでしたか。そうですね、久々自分の曲聴けてとても嬉しかったです、はい、また昔のことを思い出して本当にありがたかったです。よかったです。ファーストピッチの前にベンチ裏で平田コーチだったりとか、はい、後輩の佐藤輝明選手ともお会いする場面もあったと思うんですけれども、はい、そのあたりいかがでしたか。そうですね、まあ、平田さんはもうずっと昔から世話になってるし、佐藤君は、ね、これから の大事な対応ですから、はい、もう頑張ってほしいです。ありがとうございます。最後にタイガースファンの方々にメッセージをお願いします。まあ、台湾に来ていただいてたくさんいいところを観光してたくさん、美味しいものも食べて、はい、知ってほしいですね、はいはい、これから夏に向けて、どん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 試合勝っていって、最後に優勝してほしいと思います。頑張ってください。